ちら地区の住民が地域を清掃しました。広島市南区の島、元宇品地区です。広島市内でありながら広葉樹の原生林と美しい海岸の風景が残る国定公園です。広葉樹の原生林には樹齢300年とも言われるクスノキやハマナデシコなど希少な植生が見られ、メジロ、ヒヨドリなどの野鳥、長崎アゲハなどの昆虫が生息しています。その自然と景観を守ろうと、今年で10回目となる元宇品クリーンキャンペーンが行われました。参加したおよそ100人はそれぞれ班に分かれ、林の中や海岸に出て清掃活動を行います。清掃をするのは遊歩道を外れたこんな場所、原生林の奥まで踏み入ります。見つかったのは灯油ポンプ。こちらは料理用のミキサーでしょうか。まだ新品です。大きなガス口も見つかりました。こちらは階段、一見すると綺麗に見えますが、いろんなものが落ちています。ビニール袋にタオル、手袋、こちらは流れ着いたカキイカダの発泡スチロールです。これが細かく砕けると厄介なことに、これがどんどん小さくなって、ナノプラスチック、マイクロプラスチックになって、で、もしかしたら生態系に影響を与えるんじゃないかというふうに言われてます。こうやって落ち葉と一緒じゃないと回収できないですよね。収集場所には次々と集められたゴミが到着します。この日集まったゴミは2時間余りで軽トラックおよそ8台分、1トンにもなります。こちらは車のマフラー、脚立やパソコンのプリンターまであります。不燃ごみ、資源ごみと分別され、収集車に積み込まれました。目的はやっぱり不法投棄をやめてほしいと、自然を守りたい、より美しく元宇品島をというのがキャッチフレーズなんですが、やっぱり継続していこうというふうに、機運がますます高まっているようなしますので、とにかくきれいな街にしたいなというふうに、みんなで行動したいと思います。